スーパーサイヤ人ブルーの力を見せたか。だがそれの無駄なあがきじゃ。いいえ、無駄ではありませんよ、ベルモックさん。これは重要な戦いになるはずです。どういう意味だ。ご覧ください。あの第7宇宙の孫悟空という選手もかなりの使い手。そのフルパワー状態をジレンが叩きのめせば、今部部隊に残っている戦士は戦意を失う。ジレンには絶対かなわない。孫悟空はジレンの圧倒的な力を見せつけるための生贄というわけか。そうは言っても油断は禁物ですますよ。ジレンを常識で語るのは愚かなことよ。ジレンは絶対に負けない存在。相手が誰であろうともだ。うわっ